まだ5月なのにと思われる方もいらっしゃるかもしれませんが、消防庁のまとめでは近年5月のうちでも全国で3000人前後、県内では30人くらいの人が熱中症により救急搬送されているという統計データが発表されています。また今年に関しても4月29日から5月5日の1週間の間で全国で664人、県内では9人と、近年とあまり変わらないペースで熱中症による救急搬送が行われています。特に5月の今の時期はまだ夏の暑さに体が完全に慣れていないこと、また朝晩が意外に肌寒かったり寒暖差が大きいということも体には大きな負担になり、これによる体調不良が急な暑さでの熱中症につながりやすいという心配があります。暑さが厳しいだけでなくって寒暖差が大きいというのも熱中症の原因になるんですね。そうなんですよね、熱中症というのは、症状としては体温調節の機能が、うまくいかないことによる体調不良なんですよね。ですのでずっと暑さが厳しい時期だけでなく体がついていけないような、そんな急な暑さが来やすい5月というのも熱中症のリスクは十分高いと心得ていただければと思います。対策としては基本的には真夏の時と同じです。こまめな水分補給を行ったり、あと通気性の良い服装選び、そして直射日光を避けて行動するなどの行動をお願いいたします。そうは言いましてもまだ5月の暑さというのは真夏のど真ん中の頃の暑さに比べると暑さとしては序の口レベルとなります。そんな中今から取り組んでいきたいのがこちらになります。暑熱順化と呼ばれるものになります。いわゆる暑さに体を慣らしていくということ、人間が持っている体温が上がると汗をかいたり、皮膚の血管を広げて体から熱を逃がして体温を下げる機能、これがですね、冬の間ちょっと鈍っているというところを、夏バージョンに切り替えていくというのが暑熱順化ということになります。具体的には体を適度に動かし気温が25度から30度の、やや暑い環境で心拍数が少々速くなる、ややきついと感じる運動を1日に15分から30分、これを1週間から数週間続けることが提言されています。その他シャワーだけでなくしっかり湯船に浸かってじんわり汗をかくというのも効果があるということです。湯船が苦手という方は半身浴でもいいとされています。皆さん個人個人の体調に合わせてこまめに水分や休憩を取りながら、極端に無理はないようにしていただければと思うんですが、適度に暑さを体に慣らしていく、こちらの意識も持ちながら、これからの季節も過ごしていただければと思います。今週はこの気温が25度から30度ぐらい、ちょうどこの暑熱循環を行うにはちょうどいい、そんな気温も見込まれているといったところです。以上エブリポ天気の味方でした。